FF タクティクスオートバトル縛り06広域都市ドーターからゼイレキューの滝までやるよ。悪魔同士にしたいけど時魔法使えるようになってからだな。ここは踊り子にしたいのでナイトだな。ナイトで行こうと思ったけどやっぱ見習いでムーブプラス1取ってからにしよう。変なことしそうだから車は外しておこう。やっぱアイテムは鉄板だね。ボルマルフさんオスオス。超ネリーまくりだな。いいぞ、元になってくれ。まだ4レベルかよ。レベルちゃんと最初からずっといるのにレベルとかどうなってんだよ。踊りとして最高の仕事っぷりやな。
マントも絶対いるね。魔法攻撃力アップ欲しいな。ラムザワモンプになれる。服かよ。ミスリルベスト買わなきゃな。ムーブプラス1取れたから後にチェンジ。よし行くぞ。呼吸室イベント近い方に固めとこう。余裕すぎたのでリード行こうか。次は滝だな。忘れずに剥がしとこう。